くしゃみの秘密。ねえ、あのさ、くしゃみ、1回で時速何キロ出るか知ってる？実はくしゃみのスピード、なんと時速160キロ以上、新幹線並みだよ。しかも、くしゃみで飛び出すしぶきは、最大8メートルも飛ぶことがあるとか。だから、マスクって本当に大事。くしゃみ一つで部屋中にウイルスをばらまく可能性もあるみたい。ちなみに英語圏では、くしゃみをすると、ブレスユー、神のご加護って言うらしいよ。これは昔、くしゃみが病気の前兆とされてた時代に無事を祈るって意味で言われてからみたい。たかがくしゃみ、されどくしゃみ、次からはちょっと見方が変わるんじゃない？